山本です。ミドルシュートー、林後ろからシュートだー。少しアウトにかかりながらキーパー茂木が。背番号10番山本龍太郎です。 YS の新しい1年間がスタートするにあたってどんな気持ちでシーズンに入ろうという感じでしたか？そうですね、新しいチームに行くのは初めてだったんで、まあ、アカデミーの時からずっと横浜市にいて初めての移籍で、まあ、本当に楽しみな気持ちが大きくてすごく、まあ、前向きに明るくやれてたと思います。じゃあ1年目2年目振り返ってみてどうでしたか？1年目そう意気込んだものの、開幕戦終わった後にすぐ怪我してしまって、そこから慌てて復帰してまた同じとこ怪我してっていうのを2ヶ月ぐらい繰り返して、なかなか怪我が治らなくて、その後も復帰したんですけど、こうかばいながらやってたんでなかなかいいパフォーマンスも出せなくて、でやっぱ J2 から J3 に来て、で試合出れないベンチ外の時間も増えて、そこでまた自信も失ってサッカーが好きじゃなくなりそうになってしまって、それで1年目終わった時にサッカーをやめようっていう決断を1回して、でもいろんな人に報告して僕はもうサッカーやめますって、もうそこまで本当に自信がなくなってたんでだったんですけど、あの最後おじいちゃんに引き止めてもらって、ラスト1年でもいいからやってほしいっていうので、やめることをやめて、じゃあラスト1年やろうっていう気持ちで始まったのが2年目で、まあ、そこで2年目の初めにそういう気持ちで入った時に、チームビルディングにメンタルコーチの武井さんが来て、あこれ自分に必要かもと思って、そこでパーソナルを、お願いして、そこから、まあ、武井さんと共にこう自分のサッカー人生戦っていくっていうスタイルになってから、サッカーに対して、まあ、気持ちが変わったり、で成長の仕方も変わって、で2年目でそのおかげもあって初アシストをして、しかもその試合で2アシストをして、そこからやっぱりやっと自分のサッカー人生が始まったなって感覚がして、でサッカーがすごい好きになって楽しくなって、また高いレベルのところまで目指したいなっていう気持ちになって、いい成長できた2年目だったと思います。じゃあ昨シーズン、また今シーズンを振り返ってみて、まあ、3年目はやっぱ K さんになって、自分が最後後半戦ずっと試合出れることが増えて、その中でプロ初ゴールとあともう1点決めて2ゴール決めれたっていうのはすごい大きくて、まあ、アンカーでの仕事もそうですし、その得点を取るっていうところもそうですし、かなり自分の中で自信がついたシーズンだったんで、すごい良かったなと思います。今シーズンから10番ですけど、意気込みをお願いします。まあ、10番をつけた理由っていうのは、まあ、去年こうボランチをやってて、ビルドアップの作りとかそういうところで自分の良さっていうのはたくさん出せて、でもそれだけだとやっぱり選手として上を目指せないなと思って、もっとゴール前での仕事、ゴールやアシストを出せる選手になりたいし、そういう意味で10番をつけてもっと成長していきたいっていう、もっと結果を出したいっていう意味を込めて10番を背負いたいと思ったので、そうですね、去年よりもっと数字を出せる選手になりたいなと思ってます。じゃあ最後に YSCC のサポーターの皆さんにメッセージお願いします。今シーズンまだ勝ててなくて苦しい時間が続いてますけど、まあ、でもチーム、選手、スタッフともに、まあ、全然下を向いてなくて、前を向いて日々こう勝利に向かって一丸となって努力してるので、まあ、必ずシーズンが終わった時にはいい結果にしたいと思っているので、引き続き応援してもらえるとありがたいです。よろしくお願いします。